はい、どうも、ナバールです。昨日はね、メトロクロスというゲームをご紹介いたしました。はい、よかったらね、昨日の動画見てください。はい、個人的に結構ね、楽しめた動画だと私は思っています。で、本日ね、紹介するゲームですが、12月18日に発売されました。キングコング2怒りのメガトンパンチでございます。はい、キングコング2でございます。まあ、こちらね、コナミより発売されたファミコン用アクションゲームなんですがね、同年にですか、アメリカで制作された映画キングコング2をね、題材としたアクションゲームでね、同じくコナミから発売された、最初は MSX2 用ソフトも、あるんですが、ね、これもキングコング2なんですが、蘇る伝説ね。こちら87年なんですが、これと全く異なる作品でございます。はい。まあ、映画を題材としましたが、出てくる敵とかね、ちょっと若干変わってるところがあると思います。まあ、個人的にはすごい爽快な作品だと思っています。はい。で、研究のためにね、研究所に連れ去られたキングコングが、同じくさらわれたレディーコングをね、救出するため研究所を抜け出して敵との戦いを繰り広げる内容でございます。で、全9ステージでエンディングはあるものの、その後2周目3周目と続くループであります。で、先ほども言いましたが、映画キングコング2のゲーム化作品であるためね、ゲームソフトとしてのキングコング1は存在いたしません。まあ、映画ではあります、キングコング1は。はい。まあ、それの2だったかな。はい。まあ、昔見て、ちょっと今、そこまで映画は記憶ないんですがね。で、その映画版のね、エイミー博士とかミッシェル、その他の人物は本作には一切登場いたしません。はい。まあ、そこまでのね、技術は当時はなかったっていうことです。で、本作の主人公であるキングコングは同社より発売されたコナミワイワイワールドで、こちら1988年でも使用でき、キャラクターの一人として登場しています。まあ、ただしね、後に同作が携帯電話用に移植された際には、番犬の関係からね、コングは結局南極大冒険のペンタに差し替えられています。この内容がね、ペンタに差し替えられて、ペンタはすごい、超人っていうか、人じゃないですかね。かなり超人的なパワーをつけたっていうことになっちゃいます。はい。まあ、システムですが、1画面ごとに移動する画面切り替えスクロール方式の縦型アクションゲームで、ライフ制と残機制を併用しておりまして、ライフがゼロになるか、穴に落ちるとミスとなりまして、コングの残り数が減ります。で、コングが全ていなくなるとゲームオーバーとなります。で、ライフは敵の攻撃を受けた時だけではなく、水などの、海とか水などに入っている時にも減っていくということでございます。で、水中にいる間動きが鈍る上、ジャンプもできなくなります。で、コングの攻撃方法はパンチ、踏みつけ、岩投げつけの3種類ですが、踏みつけは効かない敵ももちろんいます。で、セレクトボタンを押すとパンチと岩投げつけが切り替わります。で、岩投げつけはね、離れた敵も攻撃できますが、放物線上に、飛ぶためやや扱いが難しいということでございます。で、また手持ちの岩がゼロになると投げられなくなりまして、ロックを拾って補充する必要があります。で、敵の攻撃を受けるとコングは反動で弾き飛ばされるため、時には穴などに転落することもあります。で、マップ上にある様々なね、障害物はコングが攻撃することによってね、破壊することができます。で、特定の障害物を破壊しますとアイテムが出現したり、で、重要なアイテムや他のワールドにワープする扉が存在する部屋に入ることができます。もうこれはもうキングコング2映画にはありません。はい、ワープなんてできません。で、各ワールドにはそれぞれボスがいて、ボスを倒すと鍵が手に入ります。で、8つの鍵をね、集めてワールド9にいる最終ボスを倒して、囚われのレディーコングをね、救出することがゲームの目的となります。で、なお、ボスを倒すだけで次のワールドに進むことができずに、他のワールドに移動するにはね、先ほども言いましたが、ワープ扉を探し出す必要があるということでございます。まあ、このワープ扉を探すのが一番難しいかもしれませんよね。そして、岩投げつけね。ペンタ君。はい。ペンタ君が岩投げするんですよ。もう、怖いですよね。はい。もう、可愛らしいキャラクターだったんですよね。まあ、このね、結局南極大冒険、以前、ご紹介いたしましたので、よかったらね、そちらの方も見てください。
アイテムもね、ステージ構成もありますが、結構短いんですが、こちら、YouTube の概要欄に載せるんで、よかったら見てください。で、そして、ストーリーです。いきます。キングコングはね、レディーコングに恋をしていたと。で、しかし、二人の幸せは突如として引き裂かれます。で、レディーコングが何者かによって連れ去られてしまいました。で、怒り狂ったコングはね、軍隊やモンスターと命がけで戦うことを決意いたしますが、レディーコングを救出するため、コングは行く手を、遮る数々の迷宮と敵の攻撃を突破していくということでございます。なんというか、キングコング2映画の内容とちょっとね、やはり変わっているんですがね、もうここはちょっと仕方ない部分はあるんですが、やはり私個人としてはね、キングコング結構好きな映画でもあるんですよ。結構私、偏っていますが、映画も結構見るんでね、ちょっと原作にちょっと基づいてほしいところもあったっていうのがちょっと言いたかったんですがね、当時だと仕方ないで、ないということでね、敵キャラクターなんですよ。そう。スライムなんて出てきたかなって思いましたよね。出てきてなかったと思うんですよ。戦車とかね、出てきました。で、ファイアーゲートなんてもう、なかったと思うんですけどね。ここ敵キャラクターもボスとかもおるんですが、ここはもう、あえて載せません。よかったら、興味持った方いたらね、ちょっと覗いてみてください。キングコング2、ファミコンキングコング2、敵キャラっていうので出てくるんでね、よかったらそちらを見てください。で、そして最後評価に参ります。結構高得点なんですよね。知ってる人は知ってるんでね、はい。ファミコンであったことはね。で、ゲーム誌ファミコンマガジンの読者投票によるゲーム通信簿での評価はね、30点満点中 19.16 でございます。はい、19点超えでございます。結構高めの点数ですよね。で、また、同雑誌の91年5月10日号特別付録のファミコンロムカセットオールカタログではね、なかなか爽快感のあるゲームだと紹介されています。いや、もう爽快感かなりあります。はい。ゲームでもやったことありますがね、もう好きやったんでね。結構爽快感あってね、アドベンチャーらしい、はい。アクションアドベンチャーらしいジャンルの内容でございます。よかったらね、これ、移植はね、現代の移植はもうできないんでね、はい、ないんで、動画で見てもらったらどんなものかっていうのもわかるんでね、はい、よかったらそちらをご参照ください。すぐに出てきます。はい、ということですので、本日の動画は以上になります。私、ナバールと申します。よかったら、Twitter やってみますので、フォローの方よろしくお願いいたします。で、この動画に興味持ってくれた方いたら、高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。で、ね、初見の方でね、ちょっと物足らんという方いたら、全然低評価でも個人的には構わないんでね、はい、何かしらのアクションとか残してくれたら、すごい助かります。助かるというか、かなりそれでも励みになるような人間でございます。はい、よかったら何かアクション起こしてくださいっていうことですので、本日は以上になります。ありがとうございました。バイバイ。